サイトの全体像はこんなですかね。炭火と焚き火、それとガス燃料を使って夕食をね作っていきたいと思います。マルゲリータピザ。いただきます。
これうめえわ。ちょっと夕食をですね食べて、お腹が少し落ち着いたような感じです。少し食後の休憩をして、夜食ですね。今度ね、夕食食べて今度夜食、まだねちょっとレパートリーがまだあるので、というかですね、今日晴れ予報だったんですけど、今ちょっと聞こえますかね、これポツポツ雨降ってるんですよね。結構やっぱり結局雨降るんですよね。やむのかなこれ。天気予報どうなってんだろう。やばいな。11時までなんか雨になってる。すごいなこれ。なんでこんなに変わるんだろう、天気が。すごい天気の変わりようだ。そう、物山町でですね、思い出したんですけど、どのくらい前かな、1年ぐらい前かな、何か災害の報道番組か、台風だったかな、去年のその番組で埼玉県のこの毛呂山町がクローズアップされたんですけども、その時ですね、ちょっと僕耳を疑ったのが、その報道番組のアナウンサーがですね、この毛呂山町のことをケロ山町ってアナウンスしたんですかね。って思いました。報道番組ですよ。地名の読み方を間違えてはダメですよね。緊急速報で各地域が台風の影響がどうなってるかということで、多分アナウンサーの方も、多分バーッと走り書きされた原稿をパッとこう渡されて、おそらくな感じでもろって書いたのをケロと読んだのか、それともこう走り書きをしたスタッフの方がカタカナでケロと書いたのかわからないですけども、ケロ町はないですよね。どの曲かちょっと覚えてないんですけども、とにかくちょっとインパクトがありましたね。こういち早く正確な情報を伝える報道番組って地名の呼び方をこう間違えるっていうのはどうなんでしょうかね。ふと1年前ぐらいのことをですね、のんびりしてたらちょっと思い出しました。 Hello Canon Citron。とても和みますね。風もほとんどなく、本当に静かに夜を過ごしています。
これで温まりたいと思います。おはようございます。6時58分です。天候も大きな崩れはなく、2日目も順調です。昨日作ったシチューを朝も食べます。おいしい。うめえな。